第53回経営者モーニングセミナーを始めます。おはようございます。おはようございます。はじめまして、私室谷彩音と申します。昭和55年生まれです。父が昭和19年生まれ、母が昭和22年生まれ。3人で、奥能登へ引っ越してきたのは5年前になりますね。平成18年だったと、もう2009年に引っ越してきました。それから、初めて引っ越してきて1年目の時に、この近くになりますけど、三井の健康の森で一度展覧会をさせていただきます。その時によくここの近辺を車で通ってたので、今日ご来させていただいて、すごく懐かしい気分になりました。先ほど会長の高野さんに言われたんですけど、叙情書家っていうのは一体どういうものかっていうところから、お話を始めたいなと思います。叙情の叙っていうのは手辺に予定の世と書きます。それは鶴瓶っていう意味があるんですね。井戸から水を汲む。で、情っていうのは心を表していまして、気持ちを救うという思いから、父がつけたネーミングです。ですから、学校でやるお習字とか日典系の書道っていうのをイメージされると、ちょっととてもかけ離れた、作品を作っています。簡単に一言で言いますと、毎日の生活の中で浮かんだ言葉や思いを墨で表現しているっていうのが一番近い表現だと思います。基本的に、墨を使って作品を描いています。お知り合いの方が、偶然紹介してくださったのと、来てみてこんなにいいところなんだってすっごくびっくりしたのを覚えてます。で、どういうわけか能登が暗いというイメージってあるんですよね。で、なかったと言ったら嘘になるのであったんですけども、来てみてすっごい明るいと思って、どうしてじゃあ暗いイメージがあるんだと思ったんですけど、いろいろ多分小説とかドラマのせいですね実際に来ていただくと、半島なので、すごく風も吹いて、あっという間に天気も変わってまた晴れるみたいな、住んでいるとイギリスより明るいなと思います。私は、生まれが先ほど申しましたように大阪府豊中生まれなんですけども、美山町で育って、13の時にですね、イギリスに一人で留学しています。で、そのきっかけというのも、小学校の4年生の時に、夏休みに読書感想文を書くという宿題があるんですけども、学校の図書室である本を借りてきました。それが三輪寛子という方の「緑色の休み時間」っていう本なんですけど、ポータ君という小学校6年生の男の子が家族でイギリスの田舎旅行をするんです。で、そこで、言葉が通じないんですけど、地元にいるそのイギリスにいる年齢の変わらない男の子と仲良くなって、2人で、山に登ったり馬に乗ったり、こう友情が深まるっていうお話なんですね。で、それにすっごく感動しまして、私はどうしてもイギリスに行きたいって思ったんです。今年の3月に16年ぶりに1年間日本へ帰ってこようと思って帰ってきています。皆さんの多分手元に配っていただいていると思いますが、今、東島山公園牛津の方にあるんですけども、ハーモニーセンターという古いユースホステルの建物を生かして展覧会をしています。10月10日から、来月の11月11日までやっておりますので、ぜひ皆さん時間があったら見に来てください。実は父が経済的につまずいて何もなくなって能登へ来た4年前ですかね。で、その時に、うちの家族同士で2010年世界中の人を能登へ集めようという夢を持ったんです。それは自分たちので気持ちを盛り立てるという意味もありましたし、実際的に自分たちが経済的に
東京でまた大きな展覧会をするとか海外に行くっていうことは多分無理だろうと。だったら逆に人をこっちへ呼べばいいんだっていう発想を変えてですね、今年、去年からなんですけども、私のイギリスで出会った友達アーティストの人たちを呼んで一緒に展覧会をしています。今回で4回目です。創作意欲が湧くロケーションっていうのはやっぱり芸術家にとってとっても大事なんですが、そういう場所が能登にはやっぱりあるんですね。でこうどんどんイメージが湧いてきて描きたいなと思うものがあるんです。で今日お持ちした作品は、私正直言って朝が苦手なんですけども今日朝の6時からの講演会、自分のためにもこう気合を入れるためにちょっと元気で力強いものを持ってきてしまいました。すいません。で多分、皆さん授業をされてる方なので、たどり着きたい場所があるからっていうのはちょうどいいんじゃないかなと思って持ってきたのと、あとこっちの赤い方はですね「情熱」というタイトルなんですけど、私も秋生まれなので秋が大好きなんです。で今年能登で秋を過ごすのが初めてでして、すごく楽しみにしてたんですがイギリスのようには今年短いのかなとちょっと残念なんですけどこれからの私の夢で今日のお話を締めくくらせていただきたいなと思うんですけども、夢としてはやっぱりこう本当の日本っていうものを伝えていければいいなって思います。奥能登も私は今奥能登がとても暑いと思うんですけどもここは最高です。でこの良さを分かる人にここへ来てほしいなと思います。できたら能登へ入る前に面接をしたいぐらいなんですけども関所みたいなのを作ってどれぐらい能登を好きですかみたいな質問をして入れたいなと思うぐらい能登のことを分かっている人に来てほしいですよね。やっぱりこう自然が好きじゃなかったりゆっくりした時間の流れ方が好きじゃない人にここの良さっていうのはやっぱ分からないと思います。で何が一番面白いかというとやっぱ人が面白いなって思うんですよ。いればいるほど、ただの隣のおっちゃんが結構いろんなことにこだわってたりとかそういう、発見がたくさんあって、こんなにこう個人個人がユニークなところってあまり日本中探してもないと思います。で私の知ってるそういう日本を作品を通じてなりここへ足を運んでくれる人を通じて世界に広まっていければいいなと思います。ずっとしないで似てる誰かを愛せるから切なく残る遠くにいて信